にちは。ご紹介ありがとうございます。岡山アレジャレン渚と申します。さあさあやってまいりました。今夜祭り最後のステージ、我々渚、皆様ご存知の昔話に出てくる桃太郎伝説、そのストーリーにオリジナル要素として渚という少女を主人公にし物語を作り上げてまいりました。我々は今年で解散となり、この恋屋祭りには渚としては二度と来れなくなってしまいます。ですが棚では終わりたくない、刻みつけたい皆様の目に踊り子の姿を、響かせたい皆様の耳に私の声を、この最後そんな思いで全力でやっていきたいと思います。皆様どうぞ熱い声援、そしてお手拍子のほどよろしくお願いします。踊り子主人公ヤマトと日々を紡ぐ渚の物語。さあ今この瞬間を未来へ、愛しき日々を描き綴ろう。裏の魂皆様に少しでも共有できるように伝えることができるように。